え、どうしてご飯が一人分ないんですか？だってうちは5人家族でしょ。ああ、そういうことか。家族じゃないようなので帰りますね。今後、一切関わりませんから。私はそう言って夫と一緒に義実家を去っていった。それから義実家の人たちは地獄を見ることになるのだった。私の名前はのぞみ、30歳の会社員だ。私には現在、マサトというお付き合いしている男性がいる。彼との出会いは合コンで、同い年ということもあり、私たちは意気投合した。それから連絡先を交換し、定期的にデートをするようになり、そして交際に発展。そしてお付き合いを始めてから2年ほど経った今、私は彼からプロポーズをされた。のぞみ、この先も俺とずっと一緒にいてほしい。俺と結婚してください。私もマサトとずっと一緒にいたいわ。これからよろしくお願いします。こうして結婚することになった私たち。私たちはすぐにお互いの親に挨拶をしに行った。最初は私の親に挨拶に行ったのだが、私の親はすぐにマサトのことを気に入ってくれた。彼は誠実で真面目なので、そういった部分を親も彼と話してみて分かってくれたようだ。私の親との結婚の挨拶は特に問題もなく、楽しい雰囲気で進んだ。だが一方で問題だったのが、彼の実家への挨拶だった。私はとても緊張していた。彼のご両親とは会ったことがないし、そもそも私は人見知りなので、初対面の人とうまく話せないタイプだ。だから、彼のご両親に気に入ってもらえるか心配だったのだ。そして私は彼の実家の前まで来て、びっくりした。彼の実家はものすごい大きな一軒家で、明らかに豪邸と呼ぶべきものだった。これがマサトの実家なの？うん。ものすごい豪邸じゃない？もしかして、かなりのお金持ちの家系なの？いや、そういうわけではないんだよね。でもそうじゃなかったらこんな豪邸には。まあ、そこはちゃんと後で話すよ。わかった。私はさらに緊張した。果たして普通の家庭で育った私は受け入れられるのだろうか。そして彼がインターホンを押すと自動で門が開いた。こんなのテレビで紹介されている芸能人の家とかでしか見たことない。玄関まで行くと彼の母親が出迎えた。マサト、お帰りなさい。母さん、ただいま。彼女が婚約者ののぞみだよ。はじめまして。のぞみと申します。私が挨拶をすると、彼の母は私を上から下まで品定めするように見ると、入りなさいとだけ言った。私は一体どういう評価をされたのだろうと気になりながら、彼の母親についていき前へ向かった。家の中はかなり広くて豪華で、白を基調としながら、高そうな家具や家電がたくさんあった。お金持ちの家にありそうな高そうな絵なんかも飾ってあって、すごい家だなと中を見ても思った。そして今に着くと、そこには彼の父親と妹の姿が。はじめまして、のぞみと申します。私は丁寧に挨拶をした。すると彼の父と妹は、彼の母親と同じように私をじろじろ見ると、なんだかつまらなさそうな顔をした。ふむ。まあ、次は中身だな。そうね、外見は残念だものね。おい、父さんたち、何を言ってるんだよ。お前は黙ってなさい。私たちは、長男であるお前の幸せを守る義務があるんだ。だから、適当な女性を連れてこられては困るんだ。適当って、初対面なのに、あまりにも失礼すぎやしないだろうか。俺が結婚したいと思って連れてきたんだから、父さんたちがどう考えているかなんてのは、結婚をやめる理由とかにはならないからな。それに、今みたいな発言はやめてくれ。のぞみに失礼だ。今は客観的に見ても、父さんたちの方が非常識だよ。彼はそう言って私を守ってくれた。
すると彼の家族は目を見開いて怒っていた。親に向かってそういう態度を取るなんてどういうことだ。そうよ。私たちがせっかく時間を作ってあげているというのに。お兄ちゃん、今のはありえないよ。完全にマサト対3人という感じだった。私も彼に加勢したいが、初対面の状態で対立するのは良くない。私はおろおろしながら状況を見守るしかなかった。まあいい。それでのぞみさん、あなたは大学を卒業してるのか。はい、境大です。ほう。意外と優秀ではあるんだな。まあ、許容範囲の学歴ね。私の出身大学を告げると、ご両親は少しおとなしくなった。でも境大なのに、見た目ダサいとかやばいね。彼の妹であるユカはそうやって私をバカにしてきた。ユカはブランド服を着ていて、長髪でゆるふわのパーマをかけていて、お嬢様のような雰囲気を漂わせていた。確かに彼女のような華やかさはないかもしれないが、別にダサくはないだろう。っていうか、私もそれなりにファッションにはこだわりがある方だ。こればかりは好みだと思うし、そういう風にバカにされる覚えはない。おい、ゆかいい加減にしろよ。はいはい。お兄ちゃんったらすぐ怒るんだから。短気なのやめなよ。怒らせているのは一体どっちだというのだろうか。それでのぞみさん。あなたは今働いているのかしら。はい、会社員として働いています。そう。じゃあ結婚したら辞めるのね。え、長男の嫁なんだから当然よね。いや、別に仕事を辞める気はないですが。はあ。あなた何を言ってるの？普通、嫁というのは家庭に入って、夫を支えるものでしょう。母さん、別にそんなの気にしなくていいだろう。俺はのぞみが働きたいと言っているのなら、それを尊重しようと思ってる。あらまあ、あなた嫁の尻に敷かれているの？そんなんじゃいかんな。お前が嫁をしっかりと教育してやらないと。まずは私たちが納得いくような嫁になれるよう、私たちの考えを叩き込め。なんだよ、父さんたちの考えって。俺はこの家の主だぞ。マサト、お前は長男としてこの家の教えを守っていかないといけないんだ。だからさ、そういう伝統ある家ぶるのはやめなよ。恥ずかしいよ。恥ずかしいとはなんだ。そうよ。あなたは、この家の跡取りとしての自覚がなさすぎるわよ。跡取りとか、そういう言葉すら恥ずかしいよ。まったく。お前ってやつは本当にわからずやだな。もういい。結婚も好きにすればいい。だが、私たち家族に恥をかかせるようなことだけはするなよ。ああ、わかったよ。こうして彼の実家への結婚の挨拶が終わった。私も彼もたった1、2時間程度だったのにどっと疲れた。のぞみ、本当にごめん。あんな家族でびっくりしたろ。うん。正直な話、すごい家族だなって思った。でも、家計を守るとかそういうことにこだわってるから、ああいう発言になってるんじゃないの？私がそう言うと、夫はものすごい勢いでかぶりを振った。いやいや、マジで俺の家の家計なんて大したことないから。父さんは一般企業の会社員だし、なんならそんなに出世できてないから56歳で係長だし、母さんの家系だって普通だし。それじゃあ、なんであんな豪邸に？あれはじいちゃんが宝くじに当たって買った家なんだよ。宝くじ。それでじいちゃんが亡くなってから父さんが相続して、俺たち家族が住み始めただけってこと。だから父さんたちは何にも偉くないし、ただただ豪邸に住んでプライドだけが高くなっただけなんだよ。息子の俺からしたら恥ずかしくてさ。ゆかはまだあの頃小さかったから、親の力のおかげじゃないってことをよく理解していないみたいで、そのまま育ってもう手遅れっていうか、父さんたちの影響をがっつり受けてるんだ。
俺はもう中学3年生とかだったから、物事を冷静に見ることはできていたんだ。だから、ああやって父さんたちが未だに生きってるのが嫌なんだよ。なるほど。私は彼はかなり苦労してるんだなと思った。そして彼が性格がいいままでいてくれてよかったと思った。義実家のことはちょっと面倒だろうが、それでも彼との結婚は絶対に幸せなものになるだろう。それから両家の顔合わせが行われたのだが、私は事前に親に義両親と義妹がかなり面倒な人たちだということは伝えていたので、私の両親はうまく義実家の人たちの発言を交わしていた。そのおかげで、とりあえずは何事もなく顔合わせは終了した。そして私と彼はついに結婚式を挙げた。二人で準備してきた結婚式は理想通りで、とても思い出深い結婚式となった。それから海外に新婚旅行に行き、帰国後に新婚生活を始めた私たち。夫との二人での生活はとても楽しくて幸せだった。だがそんな楽しい結婚生活を私たちは義実家の人たちに邪魔されることになる。私と夫は義実家の人たちは私たちと関わってこないだろうと思っていた。あれだけ結婚の挨拶の時に衝突したのだから、普通は疎遠になるものだろう。だが逆に義実家の人たちは積極的に私たちに絡んできたのだ。まず義母が私にやたらと連絡をしてきた。しかもこちらが仕事中だとかお構いなしに電話が来るので本当に困る。昼休みに折り返すと、義母からの連絡は大抵どうでもいいことで、〇〇を買ってきてくれとか、ケーキが食べたいから買ってこいとか、ほとんどがパシリだ。電話をするたびにそうなので、私はもう義母の電話をブロックすることにした。夫からもブロックしていいよと言ってもらえたので、私は一切連絡を取れないようにした。するとびっくりするほど快適で、仕事もものすごくはかどった。だが、そのことが義母を相当怒らせたようだ。なんと義母は、わざわざ私が働いている会社までやってきたのだ。それは私が、ちょうど同僚とお昼休憩に入ろうと思っていた時のこと。会社の1階のロビーで、なんと義母が待ち構えていたのだ。義母は私を見つけると、目を見開いて詰め寄ってきた。ちょっと、のぞみさん。あなた、私を無視するなんて一体どういうつもり？鬼の形相で怒ってくる義母。みんなが見ている前で怒ってきたので、本当に恥ずかしかった。1階には私と同じ会社の人だけではなく、違う会社の人や話したことのない他部署の人たちだって、たくさん行き交う。私は周りに迷惑をかけられないので、同僚に一緒にご飯に行けないことを伝え、義母と場所を移した。お母さん、困ります。こんな風に会社に来られては。大した仕事もしていないのに、会社員ぶってるのよ。ぶってるんじゃなくて、会社員なんです。どうせお茶組とコピーくらいしかしていないんでしょ。本当に偏見が過ぎる。とにかく、私のことを無視するようなら毎日でも会社に来るわよ。そんな。まずは、私を怒らせたことを謝りなさい。申し訳ありませんでした。言葉だけじゃ本心から謝っているのかわからないから、これから近くの高級寿司のランチをおごりなさい。あら、嫌なの？やっぱり適当に謝っていただけなのね。わかりましたよ。私は仕方なく、高級寿司屋のランチに義母を連れて行った。義母はバクバクと寿司を何貫も食べ、さらには昼間からビールを何杯も飲んで満足そうにしていた。私は仕事中なのでもちろん飲めないし、義母がたくさん食べるものだから、支払いが気になってあまり食べることができなかった。それでもお会計は数万円になっていて、本当に嫌な気分になった。ほとんどが義母が食べた分だ。そしてビールも飲みまくっていたから、その代金も高くついているだろう。こんなことにお金を使いたくなんてないと、私はすごくイライラした。帰宅後、私はすぐに夫にこのことを報告。夫はその話を聞いて怒り、すぐに義母に電話をした。
母さん、何考えてんだよ。のぞみの職場に行くなんてありえないし、しかも高級寿司までおごらせたんだって。ふざけないでくれよ。あら、私は姑として嫁を教育しただけよ。高い勉強代になったわね。そう言って高笑いをする義母。本当に最低な人だ。夫の親だから我慢しているが、普通だったら容赦なく言い返しているぞ。そしてそれから数ヶ月後、さらに私を怒らせることが起きた。その日は、義両親と義妹に必ず実家に来いと言われて、私と夫はわざわざ休みの日に義実家を訪ねていた。何の用か事前に知らされていなかったのだが、家に着くと義両親も義妹も清掃に近いようなフォーマルな雰囲気の格好をしていた。そして義実家の人たちは私と夫がラフな格好をしてきたのを見てため息をついた。まったく。TPO というものを分かっていないなんて、恥ずかしいわ。どういうことだよ。今日は何があるんだ。今日はゆかの婚約者がやってくるんだ。婚約者。私たちはまず、義妹が結婚することすら聞いてなかった。結婚の挨拶に来るというのなら、それを事前に教えてくれればよかったのに。きっとあえて教えずに、恥をかかせようとしたのだろう。私も夫もとても嫌な気分になった。そして義妹が駅まで婚約者の男性を迎えに行き、それから数分後に二人で義実家にやってきた。はじめまして、アキラと申します。これはどうも、よく来てくださいました。義両親は私の時とは態度がえらく違って、義妹の婚約者にはこれでもかというほど愛想を振りまいていた。そして私と夫のことも紹介したのだが、結婚の挨拶に来てくださったというのに、こんな格好で来てしまったの、ごめんなさいね、と言っていて腹が立った。幸いアキラさんがいい人で、そんな服装なんて気にしていませんから、と優しく笑顔で言ってくれたので助かった。それからいろいろと雑談をした後に、夕方になったので晩ご飯を食べることに。今回は義母が事前に寿司の出前を取っていたそうで、ちょうどいい時間に届いた。義母は受け取ると、私たちの前に高級寿司を置いた。みんなが次々と食卓に着く。のぞみさん、あなたはお茶を用意してちょうだい。はい。義母に指示をされて、私は人数分のお茶を用意した。そして食卓に持って行った時に、とあることに気づいた。なんとお寿司が一人分なかったのだ。それぞれ座っている席の前には、小分けされたお寿司のパックが置いてある。だが一つだけ空席になっている箇所にはお寿司どころか、箸すらなかった。私は思わず義母に尋ねていた。どうしてご飯が一人分ないんですか？すると義母はニヤニヤしながらこう言った。だってうちは5人家族でしょ。義母がそう言うと、義父も義妹も笑いをこらえていた。ああ、そういうことか。この人たちは、最初から私に恥をかかせようとしていたのだな。なるほど、よくわかりました。家族じゃないようなので、帰りますね。私の発言に義実家の人たちは驚いていた。まさか、言い返してくると思わなかったのだろう。私は自分のカバンを持って帰る準備をした。夫も席から立ち上がり、俺も帰るわ。こんな人たちと家族だなんて思いたくない、と言った。ちょっとマサトまで帰ることないじゃない。そうよ、お兄ちゃんは身内でしょ。お前はここにいろ。ふざけるな。俺とのぞみは夫婦なんだ。自分の嫁がいびられているのを黙って見ているわけにはいかないだろう。のぞみ、行こう。夫も荷物を持って帰る準備をした。私は義実家の人たちを睨みつけた。私のこと舐めてるみたいですけど、今までのひどい態度を後悔しないでくださいね。私と夫はもうあなたたちに容赦はしません。今後一切関わりませんから。私はそう言って、夫と一緒に義実家を去っていった。それから義実家の人たちは、
地獄を見ることになるのだった。その後、1週間ほどが経った頃、義妹から鬼電がかかってきた。私と夫はスピーカーにした状態で電話に出た。もしもし。もう関わらないって言っただろ。どういうことよ。なんで私が婚約破棄をされなきゃいけないの？あんたたちが何かしたんでしょ。義妹は大声で叫んで発狂していた。別に、私たちはアキラさんに色々と教えてあげただけよ。なんであんたたちがアキラさんと繋がってるのよ。別に直接繋がってたわけじゃないわ。アキラさんが働いている会社は、私の叔母が経営している会社なのよ。とっても優秀な人材だって、叔母も彼のことを褒めていてね。給与もかなりいいから、きっとあなたは本性を隠して彼にすり寄ったんでしょ。彼が騙されて、あなたたちからお金を絞り取られないように注意してあげたのよ。何のことよ。残念だけど、私も夫も全部知ってるのよ。あなたやお母さんたちが借金をしていること。大きな家を持ったことで、周りに対して見栄を張ることに必死になって、借金までして着飾るなんて本当に哀れね。それでお金がなくなって大変だったから、収入の高い男性を狙って、借金を支払わせようとしたんでしょう。あなたたちに借金があるってことを知って、アキラさんはショックを受けていたわ。まあ、この前の私たちとあなたたちのやりとりを見た時点で、結婚について一度考え直そうとしていたみたいだけど。そんな。とにかく、あなたが婚約破棄をされたのは自業自得ってこと。お母さんたちも私をいびろうとしていなければ、こんなことにはならなかったかもね。待ってよ。謝るからお金を援助してくれない。あなたのおばさん社長なんでしょ。だったら家族の借金を返すくらい。義妹が言い終える前に夫が怒鳴った。いい加減にしろ。都合のいいことばかり言うな。縁を切るって言っただろ。あとは自分たちで何とかしろ。そう言って夫は電話を切った。それから義両親や義妹から鬼電がかかってきたが、全部無視をして着信拒否にしてやった。そして義母は懲りずに、私の職場にまたやってきた。だが私は、すぐに警察を呼んだ。義母は私を罵倒してお金を出せと脅してきた。その瞬間をちょうど警察に見られてしまい、義母はそのまま警察署に連れて行かれた。私を脅しているところを警察が見ていたことで、義実家の人たちに対して接近禁止令を出すことができた。その後、義実家の人たちは借金を返すことができず、だが見栄を張る生活をやめることもできず、さらに借金が膨らんだそうだ。そしてその結果、義祖母から相続した豪邸を売るしかなくなったらしい。だがあの辺の土地は、ものすごく価値が下がっていたようで、広くて立派な家なのに、数十万円という価値にしかならなかったそうだ。そのためそんなものしかならないなら家は売らない。と、義実家の人たちは住み続けることにしたそうだが、固定資産税と借金に苦しみ、毎日ひもじい食事しか取れていないんだとか。今でも夫のもとに助けを求めるメールが来ているが、全部無視をしている。一方、私と夫は変わらず夫婦仲良くしていて、私は妊娠をしてつい最近出産をした。そして出産に伴い、マンションを購入し新しい家に住み始めた。現在は夫と快適な新居での生活を送りながら、生まれてきた子供を夫婦で協力しながら育てている。これからも夫と温かい家庭を築いていきたいと思う。義実家の人たちはただただ豪邸を相続しただけで、本人たちは何にも優れたものは持っていなかったんですね。それどころか変なプライドだけを持っていて、その結果自滅してしまいましたね。主さんと旦那さんは、早々に縁を切って正解だったと思います。これからも夫婦仲良く幸せな日々を過ごしながら、子育ても楽しんでくださいね。もしもし。お母さんどうしたんですか？いきなりの義両親からの電話に驚きながら、
私が出ると義母は急に怒鳴り出した。お前のせいで娘と孫が入院した。どう責任を取ってくれるんだい？私は一体何のことだかわからず、ただ呆然とするしかなかった。私の名前はのぞみ、30歳の会社員だ。夫の正人とは結婚して3年になる。夫との出会いは、技師のゆかさんが営むカフェだった。私は技師のカフェが大好きで、よくコーヒーを飲みに通っていた。カウンター席に座ることが多いので、私は自然と店主である技師と話すことが多かった。そして夫は、働いている会社が技師のカフェの近くにあるので、よく仕事の合間とか仕事後のちょっとした時間にカフェに来ていた。私が客として来ている時に、カウンターに座って技師と話していたことが多かったので、自然と常連である私と話すようになったのだ。それからだんだんと距離が縮んでいき、まずは技師を交えて3人で飲みに行くようになり、その後2人で会うようになった。そして何度かデートを重ねて交際が始まった。技師は私と夫が付き合うようになったことを知ってとても喜んでくれた。私たちが交際を続けて結婚すると、一番に祝福してくれた。まさか、常連となったカフェで将来のパートナーと出会うことになるとは思わなかったが、人生にはこういう珍しいことも起こるのだなと思った。技師からも気に入られていて、会社勤めもしているから、義両親は私と夫の結婚を喜んで承諾してくれた。義実家の人は義師を含めてみんなとてもいい人たちだ。結婚してから初めて義実家に行った時も、義両親は私を温かく出迎えてくれて、とても優しくしてくれた。今日はのぞみさんが来るって聞いて、デパートでお菓子を買ってきたのよ。美味しい紅茶と一緒にいただきましょう。ありがとうございます。義両親はいつもニコニコしていて、嫁である私を本当の娘のように接してくれて、よく世間で聞く嫁いびりなんかとは縁が全くない。もともと義師とも仲が良かったから、義実家の人たちと私で食事や旅行に行くことだってあった。そんな風に私は義実家の人たちと仲良くしながら、夫と幸せに暮らしていたのだが、ある日そんな日々を一転させるような出来事が起きた。もしもし。それは夜遅くの0時過ぎのこと。急に義両親から私のもとに電話が来たのだ。お母さん、どうしたんですか？いきなりの義両親からの電話に驚きながら、私が出ると義母は急に怒鳴り出した。お前のせいで娘と孫が入院した。どう責任を取ってくれるんだい？私は一体何のことだかわからず、ただ呆然とするしかなかった。どういうことですか？ゆかさんと娘さんが入院。義師はシングルマザーで、現在は7歳になる娘がいる。その義師と娘さんが大怪我をして入院したというのだ。しかも義両親はそれを私が原因だと思い、ものすごい剣幕で怒鳴りながら私を罵倒している。あんたのことは絶対に許さないからね。ゆかたちがなんでこんな目に。義母は相当気が動転しているようで、私は何のことなのかさっぱりわからなかった。お母さん落ち着いてください。ちゃんと説明をしていただけますか？私がこのように言うも、義母は頭に血が上った状態だった。落ち着けるわけないだろ。娘と孫が大怪我をしたんだよ。なんであの子たちを助けてあげなかったのよ。義母は泣きながら大声で叫ぶばかりで、全く会話にならなかった。私がどうしたらいいのかわからずにいると、今度は電話の声が義父に変わった。のぞみさん、君は何をしたか分かっているのかね。ゆかたちがどれだけ苦しんでいるか理解できるか。幸い命に別状はなかったが、ひどい重傷だったんだぞ。どうして君はゆかたちを見捨てたんだ？義父ももちろん怒ってはいたが、声には少し冷静さがあった。だから私は義父ならちゃんと話を聞いてもらえると思った。お父さん、私には一体何のことかわからないんです。
何があったのか教えていただけないでしょうか。私が必死にそう聞くと、義父は本当に知らないのかと聞き返した後、事の経緯を話してくれた。私はその話を聞いて絶句した。義父は私と夫の自宅から歩いて10分くらいのところに暮らしていた。そして半年ほど前から交際をしていた彼氏がいたのだが、どうやらその彼氏は頭に血が上ると手がつけられなくなる性格だったらしい。義両親は前々から義父に別れるように言っていたそうだ。だが義両親は県外に住んでいるため、そう簡単に義父のもとに行ったりはできないし、お店を営んでいる以上、義父も義実家に出戻ることもできなかった。私はまさかあの義父に、そのような彼氏がいるなんて全く知らなかった。義父は別れたかったそうだが、下手に刺激をしてはいけないと思い、なかなか別れられずにいたらしい。そして今日は夕方頃に彼氏が家に来た時に切れてしまい、家の中のものを義父や姪にどんどん投げてきたそうだ。命の危険を感じた義父は慌てて姪を抱えて家を出て、走って逃げたらしい。それで近くにある私たちの家を訪ねてきたらしい。だが義父の話だと、私が追い返したらしい。それで娘は仕方なく自分のカフェに逃げ込んだが、そこにあの男がやってきて窓ガラスを割って侵入したんだ。大きな音を聞きつけた近くの飲食店の人が慌てて通報したが、すでに娘と孫は逆上したあの男に暴行を加えられていたんだ。それで娘たちは救急車で病院に運ばれたんだよ。どうして君はあの時娘たちを追い返したんだ。君が家に入れていれば娘たちは。私は頭が真っ白になった。私は義父が訪ねてきていたというタイミングは家にいない。今日は私は高校の頃の友人たちと飲みに行っていた。だから義父と話もしていなければ、会ってもいないのだ。ちょっと待ってください。私はゆかさんとは会っていないです。嘘をつくな。マサトは君に言われて、ユカを家に入れるのを断ったと聞いたぞ。そんな、マサトがですか？私はびっくりした。まさか夫が私のせいにしているなんて。そもそも夫はなぜ私のせいにしたんだ？ちょっと待ってください。今マサトは一緒にいるんですか？当たり前だろう。今も心配そうに娘が目を覚ますのを見守ってるよ。病院を教えてください。私もそちらに向かいますから。いや、来ないでくれ。君が来たら私たちが正気でいられないだろう。そんな。でも私本当にその時間帯には家にいなかったんです。証拠はあるのか？それは、高校の友達と飲んでいた時にスマホで写真を撮りました。その時の写真に時刻の記録がありますので、それを見ていただければ証明できると思います。私がそのように言うと、義父は少し黙った後、わかった。それじゃあ私が一人で君と会う、と言って私にチャンスを与えてくれた。そしてすぐに病院近くのファミレスで私たちは会うことになった。私がファミレスに着くと、すでに義父が席に着いてコーヒーを飲んでいた。私は緊張しながら義父の席へ。お父さん。私がそう言うと、義父は私を睨みつけるような目で見た後、座りなさいと言った。私は席に座り同じくコーヒーを頼んだ。そしてすぐにスマホを用意して、義父に写真を見せた。これが今日友人たちと撮った写真です。この写真の詳細の部分を開くと写真を撮った日時が出てきます。私が操作をして見せると、義父は目を見開いた。確かにその時間帯はユカがマサトの家を訪ねた時間だ。本当に君はあの時家にいなかったのか？それじゃあ、マサトはどうして嘘なんか？それはわかりません。ですが、私が家に入れなかったのは事実ではありません。私がもしその時に家にいたなら、すぐにユカさんを家に入れたでしょう。義父は一度深い深呼吸をした後、疑ってすまなかった。妻にも後で謝らせておく、と言ってくれた。
まずは私が真実を聞きに病室に行ってくるから、君は近くで待っていてくれないか。わかりました。こうして義父と私は二人で病院へ。そして私は病室の近くで義父が義母と夫に話をするのを聞きながら待っていた。あなた、あの女はなんて言い訳をしてたの？のぞみさんはゆかが家を訪ねた時間帯に家にいなかったよ。証拠も見せてもらった。義母が驚きの声を上げる。すると夫の慌てた声が聞こえてきた。ちょっと待ってよ、父さん。俺は確かにのぞみと一緒に家にいたんだぜ。それでのぞみに姉さんを家に入れていいか確認したら、こんな夜に家に入れるのはちょっとって言ってきたから、また玄関先に戻って姉さんたちを仕方なく追い返したんだ。のぞみは嘘をついてるよ。きっと証拠写真だって何か細工がされてるに違いないさ。私は耳を疑った。どうして夫は私を悪者に仕立て上げようとしているのだろうか。私は気づいたら病室の中に入っていた。なんでそんな嘘をつくの？マサト。のぞみ。どうしてここに？私が呼んで待機してもらっていたんだ。マサト、どうしてお前はこんな大事な時に嘘をついてるんだ？俺は嘘なんて。あくまで白を切るつもりなんだな。もし本当にのぞみさんが嘘をついてるのなら、明日にでも彼女が友人たちと行った飲食店に確認しに行こう。事情を説明すれば、その時に働いていた店員さんに聞いてくれるだろう。義父がそう言うと夫の顔が一気に青くなった。ねえ、どうしてあなたはそんな嘘をついたの？私に隠してることでもあるの？いや、そんなことは。するとその時、義士が、と声を出して目を覚ました。ゆか。義母が慌てて義士に駆け寄る。すぐにお医者さんを呼びに行こう。義父はそう言ってすぐにナースステーションへと走っていった。そしてお医者さんがすぐに来てくれて義士の状態を確認してくれた。医師は、このまま安静にしていれば、大丈夫でしょ、と言い私たちはとりあえず安心した。よかった。ゆか。義母は義士に抱きつきながら涙を流していた。義士の子供は、義士が覆うように抱きかかえて、あの男から必死になって守っていたので、顔などには怪我はなく、義士よりも先に意識は取り戻していて、今はゆっくり寝ていた。義父は義士に精神的なストレスを与えないように、すまないが一旦出て行ってくれ、と言って、夫と私を病室から追い出した。病室の外に出ると、私はすぐに夫を問い詰めた。どうして私が家に入れるなって指示を出したって嘘をついたの？なんでゆかさんたちを家に入れなかったの？私の問いかけに夫はしどろもどろになっている。それは、俺もちょっと気が動転してて。意味がわからないんだけど。私たちが病室の外で話していると、義父がこちらにやってきた。二人ともすまないが、ちょっと戻ってきてくれるか。義父からそう言われ、私たちは病室へと戻った。すると義士が夫のことを睨みつけた。マサト、どうして私たちのことを家の中に入れてくれなかったの？のぞみが反対して。嘘をつかないで。お父さんから聞いたわ。のぞみさんはあの時、家にいなかったって。でも私には、今の方に女性の姿が見えたのを確認してた。何度ものぞみさんって叫んだのに、全く反応してくれなかったのは違う女性だったからでしょ。義士の言葉に私は頭が真っ白になった。どういうこと？マサト。私が家にいない間に別の女性を連れ込んでたの？私がそのように聞いても、夫は顔を青くしたまま固まっている。マサト、ちゃんと説明しなさい。義母も目を見開いて夫に問い詰める。何か喋ったらどうなんだ？先ほどまで冷静になっていた義父も、怒りをあらわにして夫を怒鳴りつける。
すると夫は観念したのか全てを打ち明けた。夫があの時家に一緒にいたのは不倫相手だったらしい。それでいきなり義士が来たから慌てて嘘をついて、私が家に入れるのを拒んでいるということにしたそうだ。この大バカ者。義父がそう叫び夫の方を殴る。お前が不倫なんてしてなかったら、ゆかや孫はこんな怪我をしなくて済んだのに。ごめんなさい。夫は土下座をして義士や義両親に謝っていた。お前が謝るべきなのは他にもいるだろう。不倫をしたことをのぞみさんに謝れ。義父がそのように怒り、夫は慌てて私の方を向いて謝罪した。のぞみ、本当にすまなかった。そんな取ってつけたような感じで謝られても何にも誠意を感じないわ。あなたがしたことは人として最低のことよ。今すぐ離婚してちょうだい。夫はもうここまで来たら自分には何の意見を言う権利もないと悟ったのだろう。おとなしく離婚に応じた。そして私は夫と不倫相手に慰謝料を請求。さらには義士の恨みを果たすために夫を地獄に落とすことにした。夫と不倫相手は同じ職場で働く先輩後輩だったため、私は会社に今回のことを全て報告したのだ。するとあっという間に職場内で夫が助けを求めた自分の姉を不倫がバレるのが嫌で追い返し、その結果姉が事件に巻き込まれたという情報が広まり、夫は一気に批判的な目を向けられるようになった。現在は地方の窓際部署に左遷され、誰一人知り合いもいない状態で孤独に暮らしているそうだ。そこでも冷たい視線を浴びているそうだが、慰謝料を支払わないといけないので仕事を辞めることはできないそうだ。一方、義士と明は無事に怪我が治り、退院することができた。彼氏だった男は警察に捕まって逮捕されたそうだ。初犯ではあったが、悪質だったことや、今までも手を挙げることがあったことから刑務所に入れられたらしい。ちなみに義士の彼氏が今回激怒していた理由は、たまたま店の前を通った時に、義士がカウンターに座っていたおじさんと楽しそうに話していたのを見て、浮気を疑ったからだという。そんなことで怪我を負わせるほど頭に血が上るなんてどうかしているし、本当に捕まってよかったと思う。義士にとっては災難だったとはいえ、義士はちゃんと別れようという勇気を持てなかった自分を責めたそうだ。そして自分の娘を危険な目に遭わせてしまったことをひどく後悔した。だから義士は明を連れて義実家に戻ることにしたそうだ。そして地元で新しくカフェを開くことにしたらしい。確かに義士に責任が全くないわけではないが、それでも別れた後の方が怖いと思ってしまったんだろうなとも思うし、義士を完全に責めることもできない。とりあえずは義実家に戻ることで、義士と明の心の傷が少しでも癒されればいいなと思う。また私は義士が入れるコーヒーの大ファンなので、休みの日とかにたまに義士のお店まで足を運ぶつもりだ。そして義士のコーヒーを飲みながら、私は義士とお話をして少しでも彼女の心の支えになれたらいいなと思っている。ご視聴いただきありがとうございます。本日の物語はいかがでしたか？チャンネル登録よろしくお願いいたします。では次の物語でお会いしましょう。